はい、 TBS ラジオから生放送アクション、工藤官九郎です。高坂理香です、はい、ゲストアクション、月曜日は工藤さんに言ってもしょうがないんですけど、うん、と題しまして、様々な方の愚痴を聞いています。はい、今日のゲストは DJ の皆さんです。はい、はい、DJ ゆうさん、はい、DJ ふみさん、はい、DJ 邦彦さんの3名です。よろしくお願いします。邦彦さん、あ、お願いします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。なんか聞いたことある声ですよね。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ゆうさんは25歳、 DJ 歴は8年目ですね、うん、過去には世界大会のチャンピオンに輝いています。おお、すごい、ね、すごいですね。天才です。同じ大会ですか。そう、同じ大会で2000、俺彼に DJ ゆうとに負けた。ああ、俺2016年負けてるんですよ。16年。そうです、4年前。そう、大差つけて負けてるんです、そしてふみさんは29歳、 DJ 歴は14年、DJ の日本大会では何度も優勝されていまして、はい、世界大会でも2位、世界トップレベルの DJ です。すごいですね。2つの大会で世界2位になってます。すごい。2位です。でもすごいですよ。優勝みたいなもんよ。いらっしゃってね。なんかやっぱり邦彦さんラジオ慣れしてますね。よく喋ります。やっぱり、うん、安心する、はい、ね、安心しますね。そんな邦彦さんは29歳、はい、DJ 歴は13年です、はい、そして去年ロンドンですね、はい、DJ の世界大会でチャンポンに、チャンポン、チャンピオンに、わざとでしょ、今のは。チャンピオンに輝きました。そして普段はチャンピオンです。普段は MC バトル日本一のラッパーの方と、はい、ヒップヨップユー、なんでここだけ噛むの。ヒップホップユニットでも活動していらっしゃいます。はい、嘘だからかな。そうですね、本当のことじゃないと噛みます。そういうもんね。邦彦さんとはね、会ったことありますね。はい、作曲もできるので。作曲、あ、そうなんです。トラックメーカーってことですよね。そう、トラックメーカーですね。トラックメーカー。ふみさんは、僕も主にそのクラブ DJ を主にやってて、最近はそのライブ DJ っていうのもをやってますね、半分くらいは。それはどっかのグループに入ってって、LDH っていう EXILE さん の、はい、あの事務所の新しいアーティストであったりとか、あと、うん、まあ、ツール関係のラッパーのライブ DJ とかもやりますし、ああ、なるほど、はい、主にその2つです、僕は今。ツアーに帯同してみたいな。そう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 、ツアー DJ、うん、そうですね。邦彦さんはものすごいニュアンスよ。なんで今の聞き方は。なんだ今日はどうした。これは今主にこのターンテーブリストと、まあでもライブ DJ ですね、一番は。その普段のクリーピーナッツ、分かりやすい。そうなんですよ。あ、クリーピーナッツでやってる。あ、クリーピーナッツ言っちゃってるよ。そう、クリーピーナッツでやってる。そう、R してやってる。あれがライブ DJ ね。そう、あれがライブ DJ。ライブ DJ。そうです、そうです、そうです。で、そう、うん、それで、まあ、その中でライブ DJ の中で、うん、そのターンテーブリストとして の、 そのパフォーマンスとかもやったりしてるんですよね、はいはいはい、で昔はクラブ DJ やってたんですよ、うん、私も、はいはい、クラブに行って曲を流してみたいなことやってたんですが、あの、どうしてもこうクラブっていう環境にやっぱり肌が合わなくて辛くなってきてしまう。今日もスーツですね。それは関係ないです。それは関係ない。辛くなってきてしまったりだとか、やっぱりそのお酒飲まないですもんね。お酒飲まないんですよ。お酒飲まないんですよ。非常に社交の場だったりするので、イエーみたいな。まあもちろんそうなんですよ。 G まで、 G まで、そうなんですよ。そうそうそう。で、その場に行って、特にあのやっぱり単独一人で仕事場に行ってて、で一人で帰ってくるので、うん、よりこう辛い気持ちになってて、でもやっぱり向き合われ、クラブ DJ だと9割9分やるもんですから、うん、ちょっと向き合おうと思ってレギュラー持ったりとかして頑張った時期もあったんですけども、うん、やっぱりこれは肌に合わないっていうことをやっぱ理解しきったので、はい、そのクリナッツを始めると、クリナッツね、クリナッツをニュアンスが良くないもんね。始めると同時に、はい、まあ普段の活動を楽曲制作とライブ DJ に切り替えるタイミングでやめようと思ってきっぱりやめました、私は。一人の仕事は寂しいと面白いですね。ね、寂しい。これね、かなり寂しいんですよ。なんでですか。
でやっぱり一人でいてその何も共有できないわけですよ。その楽しさだったり津田さんも共有できない、うん、そのすごいやっぱり誰でも仲良くなれる人だったらその場だったりするとそういう分かち合いできますけれども、うん、誰にでも心開けるタイプの人間じゃないので、ね、そうなんですよ。腹話術の人形とか連れてたらいいんですか。あれトマトも怒りだと思いますよ。トマトも怒りだ。人形だけで喋りだしたって。そう、ゆうさんとふみさんにお伺いしたいことがあるんですけれども、はい、あの国彦さんってプロの目から見るとどんなところがすごいんですか。ですね、小坂さんに分かるように説明します。私に分かる、ね、お願いします。分かるように説明する。そうですね、僕が一個思うのは、はい、もちろんその DMC で優勝してるのでその技術はすごいんですけど、特にすごいのがそのスクラッチのキュッキュッキュッチュッチュッチュッっていうやつですね。キュッキュッキュッってやつなんですけど、そのキュッキュッキュにもいろんな種類の技があるんですね。例えばキュッキュッキュもあればキュッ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 みたいなのもあれば、ちょっとフチュッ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 それって難しいんですか。それっておいおい待って待って、こうやって指を動かすだけですよね。難しいぞ。確かに指を動かすだけのスクラッチはベイビースクラッチって言って、赤ちゃんでもできるスクラッチっていう技があります。ベイビースクラッチっていうんですか。それは多分誰でもできると思います。はい、ただ松永さんがすごいのは、松永さんしちゃったけどね。大丈夫国彦さんすごいのは2クリックフレアっていう技があって、まあそれどんな技か説明するともう1時間ぐらい経つからやめますけど、とにかくその技の動きが速い。もうチューチューチューじゃなくてもジューみたいな、でででみたいな、連打みたいなもんですよね。ゲームの高橋名人みたいな、ちょっと不服ですけど。それが早いところがすごい。早いですね。そうですか。はい、そっか、ふみさんから見たらどんなところがすごいですか。とにかくその、ま、松永は全然いいよ。もう振り返ってるけど、松永のユニットのクリーピーナッツはもうすごいもう忙しいんです。とにかくめちゃくちゃ人気で、若者とかにもですっごい大変なの分かってるんです。大体こう想像でこんくらいのスケジュールで動いてるんだよなって大体分かるんで、でその上でその大会で勝つのもめちゃくちゃ大変なんですよ。そうかそうか。僕とかはもう実はフリーターみたいな感じだったからずっと練習できたからいいだし、彼も学生の時とかでこう自由な時間とか使ってこう勝てたりしたけど、こうそういう活動しながら、別のこっちもこっちで売れるのも大変じゃないですか。で こっちで勝つのも大変みたいな、両方行き切ったのが俺はほんまにすげえなと思います。なんか週1回カニ食べたりもしてるんですもんね、ここね、カニとか。無料だね。まだお金もらえる。カニを買ってもらえる仕事。何ですか。でもバトル DJ の大会の準備って大変なんですね。やっぱりすごい大変ですよ。それは家でひたすら練習するんですか。そうです。もうただそれだけです、マジで。それだけでしかない。そう。クラブでも何でもないみたいな。家で。家で。1年間かけるんですよ。もっとかける人もいる。人生最短で1年。俺2016年出た時は3、4年かけて。これで行こうみたいな。そうですそうです。うわ、まあ、家でアスリートじゃないですか。もう本当アスリートです、そうターンテーベストは本当にアスリートです。はい、国彦スタンバイって書いてますよ。本当だ。大丈夫ですか。お願いしたいですね、国彦さんの DJ を。ちょっと見せて、せっかくだから見せていただきましょうか。はい、お願いします。いや、この二人もすごいんですよ。一応そのじゃあ工藤さんも見ていただいて、何でしたっけ、ツークリックフレアを。ツークリックフレア。ツークリックフレア、後半やりましょうか。見せていただきましょう、じゃあ。はい。私今、隣に来ました。うんうん。今、沢尻さんのポジションにいます。沢尻さんが踊ってたんです。最大 MC みたいなポジションすでになかったんです。はい。はい、お願いします。じゃあ、行きます。すげえ。
以上です。すげえすげえすげえ、ありがとうございます。すごいですね、ありがとうございます。気をつけて、これラジオ聞いてる人は全く分かんないと思いますが、はい、ビジュアル込みなんで、これ ありがとうございます。ガン見してた高坂さん、見舞い一つ分かってないでしょ。分かってないんかい。あんまり分かんない。どういうことでしょうか。いやいや、だからすごいでしょ。だってこれで、このスイッチと、このスイッチでこっちとこっちを切り替えて、はい、それぞれの音をこう下げたり上げたりしながら、ここでまた違う音も出してるんですよね。そうです。いろいろやってるんですね。いろいろすごい。かなり、そうそう。これでも本当にすっごい多くの技をこの、うん、やってはいるんですよ。どれがツークリックフレアだったんですか？ツークリックやりますか？うん。はい。でも、単純なツークリックフレアじゃなくて、うんうん、そのベイビー森田ツークリックフレアなんですよ。あ、ベイビー、スクラッチも入れた。簡単なベイビー。赤ちゃんもできるやつと、うん。そうですね。はい。あ、早い、早い、早い。これがツークリック。確かに。これがツークリック。確かに。早い。これがツークリックフレアなんですよ。なるほどね。どうですか、ご覧になって、ゆうさん、ふみさん。いや、素晴らしいですね。これ、正確にやるのがすごい難しくて、めっちゃ適当にやってるように思われるんですけど、実はもうなんかな、もう、ちゃんとあるんです、決まりがなんか。ああ、それを完璧に、譜面みたいなものが。そう、完璧にその音を出すっていう、こう動きをするっていう、めちゃくちゃ早いです、しかも彼は。全部本当にバランスとか順番とか全部あるんですよね、実は今の1回の技が。それはまたすごいですね。なんかアドリブでやってるわけじゃないんですよね。あ、そうです、そうです、そうです。遅くやると、うん、ああ、ああ、なるほど。いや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 となります。遅くやるとそう。あ、2クリックの部分はどうなんですか。クリックはこっちの、こっちですか。そう、クリックは、まあ、クロスフェーダーの、の方でクリックって言うんですけれども、はいはい、どう説明したらいいかな。その、クリック、フレア、スクラッチってのがあって、はいはい、フレアスクラッチは本当に1回組んでるんですけど、2クリックフレアは、うん、2回。2回クリック。それが2回。なんですよ。フェーダーを2回こっちに。そうです、そうです、そうです。しかも普通のスクラッチと違うのは、これ話すとすごい長くなるんですけど、うん、そう、せっかくだから、もう今日聞いた人に2クリックフレアだけ覚えてほしい。かなり発展系なんですけどね、うん、としては。うん。まあ、一番シンプルな技が、これベイビースクラッチ。はい、ああ、ベイビースクラッチ。はい。で、これにクロスフェーダーを切る動きを重ねると。うん。ああ、キレが良くなるんですよ。あ、難しそう。うん、やっと分かってきた。そう、で、うん、で、この、うん、動く回数は一緒なんですけど、タイミングを変えるんですよ。うん、ああ、はい。これがフレアスクラッチです。でも動作、そのレコードの動きに対して、クロスフェーダーを切る回数は、うん、と一緒なんですよ。タイミングを変えるだけで。そうなんですよ。解説してもらってすごくわかる。そう、スクラッチを、クロスフェーダーを切るタイミングを変えることによって、出る音の数とかを自在に変えられるんですよね。そうです、そうです。すごい。すごいですね。わかりました。わかりました。なんか、小坂さんライブ見に行った時に、もうとにかくその、松永さんが手をハーハーしてるのは、うん、寒いのかなって言ったんですよ。寒いわけじゃないよね。俺の癖ね、DJ の時に手をハーってやって、なんかハエみたいにこう、そうなんですよね。もうあれです、夫人みたいになってますね。そうそう。あれは、手乾燥してると、レコードタッチがうまくいかなくなるので、ハーってかけたりとかして、手の汗をこう、指先に、そうなんですよ。やばい人は舐めるよね。普通になんか単純にこう冷えてたらやりにくいから、もう温めて、それも出しやすくしてみたいな、あります。でもすごいですね。すごかったですね。うん、世界の技を見た気がしました。いやいやいや、世界の技です。あ、そうです。見た気がしたんじゃない。見たんだ。見たのに気がしたんだ。すごいですね。ゲストアクション、今日のゲストはゆうさん、ふみさん、くにっこさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。TBS Radio。あれもうちょっと水曜日これから今日松永さんの、うん
はい、割と実力が分かりましたから、DJ もうちょっと変わるんですかね、水曜日の、はい、接し方が。若干変わってきます。そうですよね。あ、すげえな、本物ですもんね。やっと分かったから。よかった。